武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は早稲田大学国際教養学部の2017年の英語の入試について話していきたいと思います。まず英語についてなんですが、2018年の入試から結構試験形式は大幅に変更がありますので、まずこちらについて述べておこうと思います。今までですね、100点英語配点だったんですが、これが85点になります。でその15点分どうなるかというと、今までリスニングがあったんですが、それがなくなって代わりに外部試験、英検とトフルどちらかの、スコアをもとに、15点満点で、配点が、つくようになると、85点にプラスされて15点満点でつくような形で、トータル100点という形になっております。なので、対策が大きく変わりますので、注意してください。リスニングが必要なくなる、ただ外部試験リスニングやるので結局いるっちゃいるんですけど、そちらの対策がいるという形になります。ではそのリスニング抜いた大問の問題ですが、こちらがですね、時間85分で大問4題出題されております。こちらの問題が長文の読解が3題で、うち1題が要約問題ですね。でと英作文の自由英作文が1題出題される形となっております。で問題の特徴としては、まず長文自体が非常に長いという点が特徴になっております。で聞いてくる内容に関しては、選択肢も割と長く、しかも設問が A 問形式になっておりますので、こちらに関してはもう英語に読み慣れていることが大前提の出題形式ですね。で長い長文という意味だと、例えば東京外国語大だったり、医科歯科だったりですね、あたりが、かなり近いとは思いますけれども、長い長文に、慣れ親しむという意味では、本当に英語好きな人だったら、それこそ英字新聞など読んでおくなどの対策している人も多いですが、とりあえずその英語に触れる、機会を多く作っておく。でルートとしては、総計レベルまでやっておく、プラスやっておきたい線などの、長い長文で、対応しておく、ことが重要になってくるかと思います。で要約問題に関してはですね、こちらに関しても対策をしておけば十分対応できる難易度ではありますが、あまり時間が何というか使えないというか、他の長文や英作文で取られる時間を考えると、やはり結構その時間はあまり何というか使わずに回答しておきたい範囲でありますので、要約に慣れておくことが必要になるかと思います。なのでその英語長文問題精選などを使ってですね、しっかり要約練習しておくと。でそもそも日本語でまとめるの自体が、苦手だという場合には、現代文読解の開発講座などを事前にやっておくといいかと思います。で英作文、重英作文に関して、ですが、割とその要求されていることに関しては、なんというか考えて回答をちゃんと作って、その上で書かなきゃいけないという形になりますので、なんていうかよく見る形式の、それは覚えてれば解けるだろうみたいなものというよりは、その場である程度考えて、それを英語にできる能力がいるということで、書き慣れていないとかなり書きづらい問題になっていると思います。なので、その重英作文に関して、ここの過去問でしっかりまずは慣らしておくことが重要だと思うんですけれども、その模範解答を覚えるとかではなくて、まずその回答、どういう回答にしようかなって考えて、それをちゃんと英語で書けるかな。で、その英語に関しては、難しい表現を使うというよりは、ちゃんと言いたいことが分かる回答にすると。それこそ、その中学生レベルの内容の単語とかでも、いいので、まずは、ちゃんと言いたいことが表現できている文章にして減点をされないようにする。でそれプラス、それだけでは当然表現できないこともあると思うんで、高校内容の英作文を組み合わせて、ちゃんとその回答としての形式を整えて、決して難しい言葉で変に回答を作るんじゃなくて、意味が通っている内容、読みやすい文章を作るという意識を持って、記述練習を心がけてください。以上が英語の勉強となります。